はい、こんにちは。はい、皆さんこんにちは。生きろこチャンネル Q&A。 生きろこちゃん Q&A ということでよろしくお願いいたします。早速なんですけれども、はい、本日も質問が来ております、はいはい、いきましょう、はいはいはい、では早速読ませていただきます、はい、ビスホストネート系の薬は一旦骨に染み込んだら抜けないので、はい、染み込んだ骨に破骨細胞が来ると破骨細胞が死んでしまい新陳代謝ができなくなると、はいはい、で骨密度は高くなっても骨質が悪いので、はい、骨折するとなかなか再生できなくなると伺いました。はい、はいはい、まあ、2年飲んで、まあ、いったんやめれば、はい、ビスホストネートから骨からこう抜けて、まあ、骨の新陳代謝が正常に戻っていく、まあ、できるようになるのでしょうか、はい、というような質問です。ああ、はいはいはい、分かりました、はいはい、あの、質問に書いていただいてる通りのことが、はい、やっぱりあってですね、はい、あのビスホストネートという薬は、飲んだ薬の成分が体の中に入ると、はい、成分が、まあ、ほぼ全て骨に沈着するんですね、うん、はい、吸収率は悪いんですけども少量ですけども骨に沈着して、はい、でビスホストネートが沈着した骨を、うん、破骨細胞が、まあ、骨吸収を突破していこうとして、はい、でビスホストネートがついてる骨をこう食ってしまうと破骨細胞の中にその成分が取り込まれると破骨細胞がこう細胞死を起こすということになります。でそれで、で骨吸収抑制として働くと、はい、でそれでなので、まあ、あの書いていただいている破骨細胞が死んでしまい、うんうん、新陳代謝ができなくなるというところは、はい、本当のことです、はい、で本当のことなんですけども、あの全ての骨でそれが起きているわけではなくて、なるほど、沈着する骨は、まあまあ、おそらくだいぶ少ない割合だと思います。だから、まあ、あの全ての骨が新陳代謝ができなくなるわけではないということ、はい、であとはその、そういう形 で骨吸収抑制されると、はい、骨密度は上がるんですけども、はい、で、骨密度、骨の新陳代謝って、はい、生理的にですね、うん、古い骨が、はい、破骨細胞で食べられて新しい骨ができて、はい、である程度、成熟した骨ができて時間が経つと、はい、また古くなるの でまたということになるんですね、はい、でその古くなって破骨細胞がこう、うん、新陳代謝をするところが止められるので、うん、はい、古くなった骨のところにもまたこう石灰分が溜まっていくみたいなこと で骨の質があまりそれが続くと悪くなるということが起きるということも、はい、書いていただいている通りです、はいはい、それ でものすごくそれが長く続いていると、はい、本当その硬いんだけども、うんうんうん、こうしなやかさが失われて、まあ、古い骨が残ってるという状態 で、はい、あと骨ってやっぱりあの古いマンションにこうひびが入ってるように、うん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 、そういうちっちゃいひびが入るんですね、うんうんうん、でそういうのが残ってしまうので余分な骨折を起こすということが起きるということも言われます、うんうん、まあ、ただそれは大体、まあ、あの最低でも5年とか、うんうん、10年とか、はい、長く飲んでる、人の場合、になるので、まあ、あの短い期間1年とか2年とかでそんなことが起きるということはあまり考えなくていいということになります、まあ、で今度逆にあの、骨代謝回転が早すぎる人、うん、はい、早すぎる人はやっぱり十分な石灰化が行われないので骨が弱いんですね、うん、なるほど、でそういう時はちょっと止めてやった方がちょうどいい、はい、あの石灰稼働になるということでですね、はい、あのだから、まあ、その辺であの、まあ、過ぎたるが及ばざるがこそ死ぬということで、はい、あまりにも骨吸収抑制が続くと良くないんですけども、うんうん、過ぎない過ぎたるというか、まあ、過ぎないこと、いや及ばないことはダメなんだ、ね、はい、だから弱い骨はやっぱ強くした方がいいということになります、はい、それで大体、まあ、あので2年間ぐらい飲んで、はい、やめたらやめると、はい、うん、で成分が全部抜けるのは、うんうん、例えばその週1回飲むアレンドロン酸とかだと、はい、10年ぐらい経っても残ってるんじゃないかというふうに言われてます、まあ、ただその全てが残るのではなくて、はいはい、骨吸収されると破骨細胞が死ぬということになるので、うん、だから、まあ、だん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 は減っていきます。なるほど。で実際あの骨密度とかを見てると、うん、アレンドロン酸、ボナロンですけどもね、うん、を飲んでて、で、2、3年飲んでやめても、うんうん、半年か1年ぐらいは
全然効果が残っている感じです。で、あと骨代謝マーカーで血液検査で骨吸収マーカーというのがありますけども、それは1年ぐらいはずっと骨吸収マーカー低い状態、骨吸収が抑制された状態が続いている感じで、1年から2年経つとじわじわ上がってくるということで、だからまああの やめて1年か2年か、経つと、まあ、骨代謝回転的にはあの元の状態に戻るのでいいと思います。だから、まあ、長く続けすぎないこと、であとは あまり嫌がりすぎないこと、なるほど、で、1年か2年経ったら抜けていくというふうに思っていただいたらいいかと思います。はい、まあ、そしたら、まあ、まあ大丈夫ということです。まあ大丈夫早い話が大丈夫まあ聞いた上でなんですけど、そうですね、そうですね、そうね、長く喋っていやすいません、まあ、大丈夫ということでまあそれが大事ということで、はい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 、分かっていただけましたでしょうか。はい、そんなことですので、はいはいはい、ありがとうございました。ありがとうございます。